火事があったのは北広島市大曲にある平屋建ての宿泊施設です。午前3時ごろ、施設の関係者から暖炉から出火と消防に通報がありました。消防や警察によりますと、出火当時施設内に宿泊客がいましたが、全員避難し怪我人はいないということです。火は通報からおよそ1時間半後に消し止められました。警察や消防が出火原因を調べています。